中間の休憩を挟みまして、ちょっと押しましたけども、はい、ルーファーさんとのクロストークを、はい、始めていきましょう。よろしくお願いします。はい。ルーファーさん、はい、早速ですけど、じゃあ自己紹介などあ、はい、ルーファと申します。ルーファというのは英語でヘチマという意味なんですね。で、夏なんかにね、よく学校の植物栽培コーナーとかでこう夏にヘチマの実がブラブラ揺れてるのを見て、あ、ね、お日様に当たってこんなブラブラしてのんびり生きていけたらいいなっていうのを思い出しまして、それでルーファっていうふうに名乗ってます。はい、まあね、そんな感じで、普段は70年代から80年代ぐらいの洋楽のポップスを歌っています。今日もそんな感じでお送りします。うんうん、はい、ありがとうございます。今日どちらからいらっしゃるんですか。あ、今日はですね、田園都市線の梶ヶ谷っていうところに私住んでまして、そこから来ました。なるほど、すいませんね、遠路はるばるいいいお越しいただいたみたいでね、こんな元気な埼玉の元気なっちゃうあれですけど、いや、そんな3時間もかかってないです。3時間ではない、2時間はかかってます。2時間かですよね、すいませんね、遠路はるばるね。はい、なんかヘチマって言えばね、まあ、学生時代のネタなんかもさっきありましたけどね、僕もやっぱりその学校の中でヘチマ的ななんか栽培みたいなのをね、ちょっとね、うん、授業の中でやったりしてましたね。そうですね、なんかなんだ、スポンジみたいな感じで、はいはい、ね、乾燥させて、うん、体をこするのに使ったりってそうそうそう、ね、使うって言いますよね。ね、うん、あと他になんか使い道ってあるのかな、ヘチマ。食べたりはあんまりしない。いや、沖縄では食べるらしいですよ。あ、食べるんですか。ナーベラって言ってヘチマ食べます。あ、そうなんですか。はい、ゴーヤ的な立ち位置なのかな。あと忘れちゃならないヘチマコロンっていうのがありますね。はい、美容液みたいな感じでパシャパシャってつける。あ、昔からありますね、ヘチマコロン。なんかキュウリ的なノリなのかな。キュウリをこうパンチ。ああ、そうかもしれないですね。ねえ、うん、面白いですね。ヘチマね、いや意外でしたね。いやね、今日ね、ルーファさんに来ていただいて、まあこのイベント的にもその会ごとにそのゲストをね呼んで、まあ、僕らだけじゃなくて、まあ、ゲストの人にもちょっとステージをやってもらったり演奏してもらったりっていうのをちょっと考え前から考えてたんですけど、でね、今回ルーファさんに来ていただいたのはね、いつも僕のまあ、Facebook でいいねしてくれていて、まあ、そんなわけでそんな縁で、はい、やってみませんかと声をかけたら来てくださってという経緯でしてね。はい、まあ、いいね大事だなと、フェイスブックの投稿がね面白いんですよ。諸鬼さんならではのこだわりとかもちょっと垣間見えてちょっと面白いなっていうんでポチッといいねをするんです。いやーね、すごいありがたいですよね。やっぱ大事だなと思いますよ。あれ ねなかなかいいねもらえないですけど、してくださる方はすごくありがたいなと思います。はい、まあ、そういうね、日々の積み重ねがこうなんかいいことが自分に跳ね返ってくるということなのかなと、はい、思ったりしますね。はい、でね、私ルーファさんと知り合ったのは下北のブレスの洋楽ソングナイトとか、ナイト昼にやってたよ。コピブレですかね。コピブレですか、あれ。うん、その辺でね、たまたま僕一人で多分出てた時に知り合ったと思うんですけど、多分一回しか一緒に出たことないんですけど、はい、それで面識があったという、そういうわけで、なんか聞いてみるとね、エヴァレイブラザーズを知らなかったという意外なところだったんですけど、知ってていいねしてるのかなと思ったらそんなことなしで、いや一応ね、ご自分の演奏を
アップしたりしてるんですけど、うん、ちゃんと聞いた上でいいねしてる、うん、ただエヴァリブラザーズは知らなかった。いや聞いてくださるっていうすごいありがたい。いや聞かなくても別にいいですよ。いやいやいや無理しなくても。いやあの一応聞きます。あ、はい、すごいありがたい。いやなんか恥ずかしいんですけどね。いやスルーしていいねだけでも、もう全然いいのにとか思うぐらいなんですけど、はい、それはもうありがたいですね。はい、ありがとうございます。でそうですね、まあエヴァリブラザーズを知らなかったということですので、まあ逆にね、あの呼びづらいかと思いきや、あの今日知ってもらえばいいやと思ってね、僕もね、思い切って呼んじゃったっていうところです。はい、うん、いい曲いっぱいありますね。ありがとうございます、うん、認識を新たにしました。ありがとうございます。いやもうでもね、僕らもね、本当にいい曲ばっかりで、その埋もれさせるのもなんかもったいないなとずっと思ってましてね、もうサイモン・ガー・ファンクルにしろ、ビートルズにしろ、ね、あのビーチボーイズもそうですけど、あのすごい影響を与えた、あの兄弟寮ですんで、はい、まあ僕らもね、頑張ってやっていきたいなと思いますし、はい、まあ、ルーファさんもね、これからあのステージをやっていただくんですけど、はい、まあ、そちらもちょっとお聞きいただいてというところ。今日あの前半の我々のトーク、まあ、初めてこれお聞きになったかと思いますけど、なんか気になったテーマとかありました？演奏じゃなくてトーク。演奏じゃなくてトーク。演奏もいいですけど、トーク、あのネタが豊富ですよね。隅々入れてくるのに、まずね、それにびっくりしました。はい、ありがとうございます。いや、やっぱね、そういうネタをね、毎回こう手を変え、品を変え、あの、うん、出すことで、あの毎回面白い、あのその回、毎回その違ったものをご提供しようというわけですね。はい、なるほど、素晴らしい。はい、ありがとうございます。なんかネタあります？ネタそうですね、学生時代ですね、まあ、学生っていうほど大きくないんですけど、中学生の頃にですね、まあその頃から、レコードシングル版っていうのをたまに買っては歌詞カードを見ながら、真似して歌ってたりとかしたんですけどね。でどうも覚えられないから、カタカナで書いて覚えるわけです、中学生ですから当時。で数学の時間中に先生の目の前で英語の歌詞をカタカナで書いてたら、うん、なんだこれはっていう話で、うん、取り上げられまして、ノートを取り上げられて、うん、でなんか変な抑揚をつけて面白おかしく読まれちゃったわけです、うん、ビリー Don't be a hero、うん、とかね、いうふうに歌ってるんじゃなくて、僕をなんか茶化してる感じで言うわけですよ。そしたら僕がちょっと頭にきまして、うんうん、あ、僕の英語の力をバカにしてるなと、まあカタカナで書いてるんですから、まあしょうがないですよね。でバカにしてるなと思って、そこで一念発起して勉強してですね、発音記号っていうのを辞書を見ながら勉強しまして、以来英語の歌詞を覚えるには発音記号をノートに一生懸命書いてそれで覚えるっていうことにしたっていうね、そういう記憶がありますね、うん、先生も読めないですね。先生も読めないです。そうそう、それが一番の目的ですね、はい、まあね、僕もね、今までね、学校の先生とかにいろいろ教えてもらいましたけどね、まあ、ちょっとこの人どうなのっていうのいましたよね、うん、ちょ先生としてどうなのみたいな、やっぱいますよ、ニュースでも最近ね、出てきてるけどね、なんかたまにはいますね、わいせつ教師とかね、いいじゃないですか、ね、うん、そんなんですよ、もうまあね、本当に仙人じゃないけども、仏様みたいな、成人みたいな人はなかなかいないですからね、うん、なかなかそういう人はいないですよね。先生も人間ですからね。あとは官庁とかしました、先生に。それはしなかった。そういうことはしなかった。レベルが違うんです。レベルが違う。あ、なるほど。まあいろいろありましたわ、先生ともね、はい、いろいろね、いたずらとかも、ね、するじゃないですか、答え的なやつで言うと黒板消しをね、
ね、あの漫画とかであるじゃないですかね。いや、あんなやんないよ。やんないああいうんじゃない。もっとね、もうこっそりね、やるけど、悪口とかね、言いますよ。うん、まあ、向こうもね、そのぐらい分かってるんです、うん。まあまあ、そういう関係ですしね。まあ、相手も人間ですから。はい。まあ、いろいろ難しいよなって思いますね。先生ってのもね。うん、まあ、あれですよ。僕らが大人になっちゃったらね、あの先生ダメだったなとか思うじゃないですか。ね、それはありますね。そんなもんだったんだなって、うん、思ったりしますよね。うん、はい、まあそんな、はい、リュウハさんの思い出を、はい、語っていただきましたが、そんなところで大丈夫ですか？はい。ということらしいので、はい、じゃあ早速ですね、リュウハさんのステージをですね、ご披露いただければと思いますので、はい、はい、ぜひよろしくお願いします。はい、はい、お願いします。ありがとうございます。はい、